CRT ハウジングがお送りするスポーツをお送りいたします。はい、この方に栃木のスポーツお任せしたいと思います。佐藤佑介さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうぞ意気込みをお願いします。意気込み、はい、難しいですね。まあ僕自身本当に新しいチャレンジなので、はい、視聴者の皆さんに分かりやすくスポーツを伝えればなと思います。はい、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。さあ、まずはこのコーナーです。 We are 栃木 SC。このコーナーはですね、1年で J2 復帰を目指す栃木 SC をゆうすけさんに解説をしていただきながら応援しようというコーナーです。いやー、私8ヶ月待ちましたよ。8ヶ月ですよね。そんな経ちます？8ヶ月ですよ、うん、いやいやいや。ということで早速ですね、昨日行われた J3 第3節藤枝前 FC 戦をご覧いただきましょう。はい、まずスターティングメンバーこちらです。はい、ゆうすけさん 4-4-2 に変えましたね。そうですね、立ち位置変わることによって選手の特色が少しね、こう違った形で見えてるのかなっていう感じはします、ね、はい、はい、左サイドには西谷、小発、西村というルーキーが入りました。はい、じゃあ早速 VTR 見てみましょう。まあ、ホーム初勝利、8ヶ月ぶりの勝利を待ち込まれたファンが3500人詰めかけましたけれども、最初藤枝の時間帯があって、その後栃木の時間帯になりました。そうですね、立ち上がりから果敢にゴール狙います。そして待ちに待っていた得点、イエスケさん、長いカウンターからでした、はい、そうですね、ここ少し攻撃遅れて相手の枚数多かったんですけどもね、この山形選手の最後のこのパスですよね、本当に優しい。サッカー少年にこういうところ見てもらいたい、もう広瀬選手のゴールはもう素晴らしいんですけども、その優しいパスですね、シュートを打ってくださいという広瀬浩二選手のゴールで先制、後半に入っても攻勢、はい、そうですね、大石選手が何度もチャレンジ。そして80分でした。これ相手のボールをカットしてからファーストパスの質、はい、杉本選手と広瀬選手の関係性、距離感素晴らしいです。中1枚ですけども、ボールの質がいいと点になると、素晴らしいゴールです。大石継俊選手が古巣藤枝相手に待望の移籍初ゴール、はい、2対0でございました。本当に、多くのサポーターが、ホーム戦で勝てなかったにもかかわらず駆けつけてくれて、本当に僕たちの背中を押してもらいました。ありがとうございます。あとは県民歌が待っているので、皆さん楽しく歌いましょう。僕は栃木にこのチームを助けたくて、助けれるというふうに思いで栃木に来ました。去年悔しい思いを皆さんしていると思います。僕はこのチームを助けたいと思います。これからも僕たちの背中を押して力を貸してください。よろしくお願いします。去年8月15日以来です。半年間待ちました。勝利の後の県民の歌です。横山監督にとっては初めて、キーパーの吉光にとっても初勝利です。しかも無失点です。初めての勝利の後の県民の歌です。いやでもそれ、はい、広瀬選手もね、 J2 さん350試合出場ということ、キャプテンが自ら初ゴールっていいですね。まあそれもそうですし、去年の最後の彼のインタビュー見ててもそうだと思うんですけども、いろんな思いスタジアムでしてる人いると思いますよ。もうとにかく優勝して復帰、それしかないわけですから、期待しましょう。これがベースですよね。はい、もうベースだと思います、はい。